あ、ハロー、どうもこんばんは。アニメリアク職人ことマジアレギニハマーです。現在2024年の7月10日水曜23時32分ですね。はい、推しの子シーズン2の2話、トータルの13話、アベマ TV で見ていきます。先に軽く自己紹介。自分の本業は大道芸人でありパフォーマーです。ナイトスクープに依頼者で4回、月曜から夜更かし、目覚ましテレビ生放送、世界丸見えテレビ特捜部、そして今年は、明石家さんまさんと、電子台という番組でね、共演しました。そして2022年には深田恭子さんと CM 共演まで果たしましたけども、現在もコロナの影響で全く仕事が戻らず、ほぼ無収入状態でアニメリアクターやってます。リアクター的には多分投稿本数日本一、間違いなく日本一が再生数の低さとチャンネル登録者数の皆さん、これにずっと苦しんでますが、一日も休まず動画投稿を続けてます。ぜひとも応援お願いします。それではいきます。なお、アニメ本編は流れませんのでご注意ください。またわけのわからんタイムで広告貼ります。申し訳ないですが、それを我慢しつつ同時視聴していただくか、もしくは普通に視聴いただくと同時にリアクションだけを確認ということでお願いします。いきます。3、2、1、スタート。あ、さっきの歌出しとこう。あれ、キャラクターはこれか。あ、5人しか乗ってないな。さあ、脚本全部書き直して言うたことだったね。鮫島、アビアだっけ。稽古って言うんですよ、言うたね。鮫島アビコか。ね、脚本を全部書いてくださいもんね。あと何日これ本番まで。顔合わせ当日。ナルシマベルトね。今日浜の悪夢ね。
カナは一応イチゴプロやね。金大地ね。ああ、門目役ね。あだしの。私の手、怪異と乙女と神隠しが初めて聞いたな。19歳だよね、これが。お悲鳴を書いたっけ。あ、あれ姫川大輝だっけ。大輝か。月9主演男優。懐かしい。6話やね。むっうん、座長やったんや。吉祥寺なんだっけか。あ、元アシスタントだよね。
34歳と22歳やもんね。歯磨き。こう。その発想はないな。20日間あ、そうなんや。20日で？やけど。これ誰？全部全部やろ、これ全部。あ、アビコのマネージャーか。こっちゃな。まああの茜がやるさや姫が全然違うじゃんもんな。そうなんや。
編集か。ライツ。脚本からマネージャで、実物見てあかんかったわけね、これ。ゴアさんかわいそうやね、これ。そうなん、脚本からついて。あ、そうなんや。花田ジョッキさんってすごいんやな。
ちょっと、ちょっとかわいそうやな、ゴア君。何日かかんねん、それ。これが私のなんとかかな。ステージアラウンド。なぬ TBS ああ終わりか、ここで第13話、伝言ゲーム。ああそういうことね、伝言ゲーム、なるほどな。脚本田中仁さんっていうのか。もう一回キャストを見せてもらいます。羊文学やね、これ。これ羊文学で合ってるのかな、読み方。羊文学。慌てるわ。三人組なんや。嘘、動いてなかったんか。マジか、動いてなかったんか。あれ、これはすいません、ちょっとここで見てもらうしかないな。マジか、こんなミスをするとは。申し訳ありませんでした、全く気づかなかった。ちょっとキャストを見させてもらいます、あ、そっか、アビコ先生、アヤネルなんやね。あ、で、ゴア君はオノ D さんか。あだしのめい、どれがあだしのめい、あ、関根明さんだよね。吉富小雪、吉富雄だかな、水野作さんで、林原黄色、沢城千春さん、沢城美雪さんの弟か。脚本家マネージャー、あ、長妻樹里さんだ。たまこマーケットの、誰だっけか、カンナやったっけ、どっち、緑だっけ、どっちかね。うわ、動いてなかったんか、全く気づかなかった。失礼しました、ほんまにすみませんでした。ちょっと
あれに書いておきます。文にタイマー動いてなかったんで、ちょっと時計で見づらいですけども、ちょっとこっちでなんとかという感じで、これは取り直せへんな、やってもうた、失礼しました。ほんまにこれはもう リアクターとしてはあかんな、失格やな、初めての店や。まあ今回とりあえずね、脚本全部書き換えてっていうところからのスタートだったけども、まず舞台顔合わせ初日で、まあとりあえず全員のまあ自己紹介みたいなのがありの、その頃、アビコ先生は、吉祥寺、何これだっけ、あ、読めへんなこれ、ジチスターって、吉祥寺、どこや、あれどこやろ、あ、これはほら吉祥寺より子っていうのかな、がまあまあ阿鼻子先生からまあいろいろ相談を受けてたんかな。で、まあ、今回もちろん初めて知りましたけどもね、何そういう流れなんですね。脚本家と、原作者の間であんないっぱい間挟んでると、ゆえに伝言ゲームであると。でまあ阿鼻子先生に関してはもう全く意図が汲み取れてないんじゃないかっていうことでもう大怒りやったけども、まあちょっと五和君かわいそうやったかなっていう感じね。だからクレジットには載るけれども脚本はもう阿鼻子本人が書くいうことやね。えらいこっちゃなこれは、でね、くっそーって、まあそれは悔しいわな。これはどうなるんやろね。だって残り20日で今から脚本を全部変えて稽古となるとね。であと、何だっけ、アラウンドなんとかってのは何、なんつったっけ、アラウンド、スターアラ、この辺かな、なんていうっけ、スターなんとか、プンプンプンってなってる、今21分ちょうど、あれスターなんとかプンプンの前か、あ、ここやな、20分40秒前、41、42、43、ステージアラウンドね。ステージアラウンドって何や、それ次回分かるってことかな、とりあえずは。まあちょっと気になるな、ステージアラウンド。まあ、検索せんとこ。はい、まあまあ今回はその脚本家の苦悩というものがよーく分かる話やったんで、ね、まあ よく見る花田十喜さんね、UFO、よりもいい。で、今、天水の桜姫と、何やったっけな、七で花の花もそうだっけか、ちょっと忘れてもったけど、いや、脚本って大変ですな、そうなんやと思ってね、今回は。だからほんまに、その、もちろん阿鼻子先生が言ってることも間違いではないんやろうしね、ちょっともう無茶なことは言ってるなとは思うけど、なんか五和君がその、なんというか、まあ、怒るに怒れへんのではな、そらもちろん、こっちの作り手側とかもね、なんであんなその伝言ゲームみたいになるのかっていうのがちょっと不思議やな、なんでなんでしょうか。はい、まあまあ、あとね、黒川茜デート行こうかって誘ったけども、そのステージアラウンドっていうのを、まあ、次回、アクアが体感するんかな。はい、と、ほんまちょっと今回タイマー動いてなくて申し訳ございません。全く気づかなかった、動いてないの。はい、ということで、推しの子、シーズン2の2話、トータルの13話でした。よかったらチャンネル登録、高評価、また応援、コメントなどよろしくお願いします。はい、ここからは1分ちょうで自己紹介するんで、興味ない方はここで切ってください。
自分は世界で唯一の技の持ち主であり、この本の著者であり、大道芸人であり、そして子供向けのパフォーマーやってます。普段やればできる諦めないやつ、伝えたくて主に保育園、幼稚園、小学校、子供会などでパフォーマンスをしてますが、現在コロナの影響で約4年5ヶ月仕事が全くない状態、貯金と節約生活だけでなんとか生き延びてます。そんな自分の本業をしてぜひ応援をしていただきたいんで、説明文にある URL をクリックしていただいて、できれば本業のチャンネル登録応援もお願いします。そして深田恭子さんと出たこの CM の URL も載せますので、ぜひ見てください。アニメリアクション、その他もろもろスタートして、今日で1566日目ですね、日付変わったんで。長いです。ただこのチャンネルはもっと長い。2009年の4月の24日から、パフォーマーのチャンネルとしてスタートしましたが、コロナの影響で一気に仕事がなくなり、いつの間にかこのチャンネルでアニメのリアクションをスタートしてしまってからの約1年5ヶ月分、推定2000本以上、2021年の8月18日までのリアクションの動画を自らの手で削除させられるという地獄を味わってます。なんとか乗り越えたものの、今もずっと地獄で、冒頭でも言ったように再生数、チャンネル登録者数全く伸びず、正直しんどいやめたいってずーっと言ってます。それでもなおやればできる諦めないと伝えたい。そう思って1日も休むことなく、気合と根性だけで動画投稿続けてますんで、ぜひともお願いします。以上、アニメリアクション職人ことマジャレギに浜でした。最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。それでは失礼します。